10スチャラカ、チャカポコ、チャチャラカ、チャカポコ。ああ、さても皆さん、相すみませぬ。ご用お急ぎ、散歩の足をば、変な姿や奇妙な文句で、お引き止めして気の毒千番。なれどつらつらおもんみまするに、三千世界を流るる時間が、何万、何億、何兆年とも、知れぬ無限の時間のうちなら、50、70、100まで生きても、あっという間の一生涯だよ。何が何やらわからぬまんまに、会うて別れて生まれて死にゆく。数えきれない人数の中だよ。今日がただいまこの道端で、お目にかかるも何かのご縁じゃ。お許しなされてくださりませよ。よしやこのままお別れしても、残る名残がすからかちゃかぽこ。もしもこの後世間の噂や雑誌新聞小説なんぞで気違い話をご覧になったり、またはほんまの精神描写を通りすがりにご覧になったら、思い出してもくだされませよ。月の光や太陽の輝き、星の光もかき消すばかりに、眼くらめくモダン文化や、または博愛人事の巧妙、正義通りのサーチライトも、昔ながらに照らさぬ世界じゃ。地獄以上の気違い地獄に、音もかもなく消えゆく先だよ。広さ深さも無限の闇の、そこに青ずみ漂う血の海。上にさまよう鬼火の炎は、罪も報いもないまま死にゆく。精神描写の無念の思いじゃ。聞いて聞こえぬ恨みの数々。聞いた心が口説きの文句じゃ。念仏代わりのアホだらけだよ。無情法なる木魚に合わせて、ちょっとご機嫌伺いまする。けど、さえもん、気違い、地獄。ご退屈様。はがきは先へお出しください。九州帝国大学医学部精神病学教授、斉藤寿八氏、自筆気付け。面九郎万事宛て。地球表面は、強靭の一大解放治療場。九州帝国大学、正木隆之氏談。精神病科教室。去る3月初旬以来、九州帝国大学精神病科本館裏手に寄港されて、その付属病院の工事とともに着々進捗しつつある強靭解放治療場は、過半来その内容が現秘中であったが、右はどうか新任教授、正木博士が私費を投じて開設したものであることが判明した。右につき、正木博士は、同教授室において、王鵬の記者に対し、各語った。世間では今度、我が輩が旧大で開始した解放治療を、我が輩の独創だとか、斬新奇抜だとか言って騒いでいるようであるが、正直のところを言うと、決して我が輩の独創でもなければ、斬新奇抜な療法でもないのだ。すなわちこの地球表面上は、昔々の大昔の、歴史にも伝説にも残っていない以前から、強靭の一大解放治療場になっているので、太陽はその院長、空気はその看護婦、土はそのまかない係に見立てられ得るのだ。と言っても我が輩は、別に卑怯な言辞を浪しているのではない。そうした事実を断言し得る相当の理由があるから言うので、何を隠そう、
我が輩の精神病研究の第一歩は、この地球表面上が強靭の一大解放治療場になっているという事実に立脚していると言ってもいいのだ。それはなぜかというと、元来この地上に産みつけられている人間は、身分の高下、老若男女の区別を問わず、指一本でも自分の自由にならぬか、またはどこか足りないか、多すぎるかした人間を発見すると、すぐに片輪という名前をつけて軽蔑したり、気の毒がったり、特別扱いにしたりすることに決めている。同様に、頭の働きが本人の自由にならぬか、または、頭の働きのどっか足りないか、多すぎるかした人間を見つけると、早速精神病患者、すなわち気違いの焼き印を押し付けて、差別待遇を与えることに決めているようである。近習、虫けら以下の軽蔑、虐待を加えてもいいものと考えているらしく考えられる。が、しからばその精神病者を侮蔑し、冷笑している、いわゆる普通の人間様たちの精神は、果たして何もかも満足に備わっているであろうか。すべての人々の脳髄は、隅々までも本人の意志の命令通りに自由自在に動いているであろうか。我が輩はあえて言う、公平かつ厳正な学問の目から見ると、決してそうは思えない。それは手足の曲がったのや、目鼻の駆け落ちたのと同様に、外から肉眼で見分けることができないだけで、実際のところを言うと、この地球表面上に生きとし生ける人間は、一人残らず、精神的の片輪物ばかりと断言して差し支えないのである。曲がったり、くねったり、大きすぎたり、小さすぎたり、または知恵や情欲が多すぎたり、足りなかったりする、いわゆる精神的の片輪物ばかりで、お砂の満員状態を呈していると考えても断然間違いはないのである。早い話がなくて七癖、あって四十八癖というではないか。みっともない、くだらない習慣が、いくら他人に笑われてもやまない。または、出世の妨げになったり、他人に迷惑をかけたりするので、ぜひともやめる決心をして、神や仏に願をかけたり、新聞に広告までして誓いを立てても、悪い癖がやめられないのは、とりもなおさつ、自分の頭が自分の自由にならないことを実地に証明しているのではないか。自分の頭の間違っているところを自分の意志で治すことのできない精神病的発作の根強い現れを見せているのではないか。または、泣くまいと思ってもつい涙が出る。怒る場合でないと思っても、ついムカムカっと来て前後を忘却したりするのは、やはり一時的の精神の偏りを自分で持ち直すことができないという頭の弱点を暴露しているのではないか。その他凝り性、飽き性、村木、お日和期限、度忘れ、神経質、何々道楽、何々気違い、何々中毒、変態心理、謎の数を尽くして、出会う人ごとに、知るも知らぬも、多少の気違い的傾向を帯びていないものはない。頭の働きの不可内なところを持っていないものはない。すなわち、精神病者と50歩100歩の人間でないものはいないのだ。その証拠には、そんな連中のそうした弱点、すなわち、頭の不可内なところを指摘してやると、誰でもひやりとして赤面するか、青筋を立てて弁明するか、腕まくりをして食ってかかるかする。これは気違いが自分自身を気違いでないと主張するのと同じ心理で、誠にバカバカしい極みであるが、また人情のやむを得ないところであろう。しかもその人情のやむを得ないところをそのままにしてほったらかしておくと、そんな精神病的傾向が当たり前のことのように思えてくる。言わんや、当世流行の紳士待遇でも与えようものなら、いよいよ病癖が増長して、いよいよやむを得なくなってくる。
そうしてとうとう絶対に取り留めができなくなったのが、家庭悲劇や犯罪事件となって社会に暴露する。軽いので社会的制裁、重いのになると法律の手にかかる。それでも反省できない、ブレーキの効かなくなったガタガタ自動車みたいなやつが、何々教と名付けられて、精神病院に担ぎ込まれることになるのだ。誤解しては困るが、何もそれが悪いというのじゃない。万物の霊長諸子を侮蔑する意味で言ったのでは毛頭ないが、しかし、そんな風に生まれついたり、習慣づけられたりしている、いわゆる紳士淑女連中が、自分の頭と50歩100歩の精神病患者を見ると、やたらに軽蔑したり、恐れたりする。自分だけは誰が何と言っても、精神病的傾向をみじんも持たない、完全無欠な頭の持ち主だとうぬぼれきっているから、つい我が輩も冷やかしてみたくなるのだ。そんな紳士淑女連中から、あらゆる残酷な差別待遇を受けている、罪も報いもない精神病患者を弁護してみたくなるのだ。すなわち、いずれにしても、かように観察してくると、普通人と狂人の区別がつけられないのは、刑務所の中にいる人間と、外を歩いている者との区別がつけられないのと同じことになってくるであろう。平たく言えば、赤いレンガに入る程度にまで露骨でない悪党と、気違いと一緒にした者が、いわゆる普通人、もしくは紳士淑女ということになるであろう。もちろんこれは一種の暴言である。実に失礼とも無作法とも何ともかんとも申し上げようのないいかん千万な言い草ではあるが、事実はどこまでも事実に相違ないのだから仕方がない。こうした観察点に立脚しなければ、精神病に関する本当の科学的研究がやっていけないのは、あたかも人間が一個の動物に過ぎないという見地に立脚しなければ、すべての医学の研究が遂げられないのと同じことなんだから、やむを得ない。もしまた、万が一にも、俺ばかりは気違いじゃないんだぞ。絶対に完全無欠な精神を持っている人間なんだぞ。という自信を持っているお方があったら、いつ何時でも我が輩のところへおいでくださいだ。そのお方は、当大学の研究患者として、官費で入院させてあげる。ちょうどその式の患者が学生の講義に必要なところだからね。太陽はこれら無限の精神病患者の大群を地上一面に生みつけて、永久に無言の解放治療を続けている。そうすると、その近獣、虫けら以下の反響人である人類たちは、長い年月のうちに自然と自分たちが気違いの大群衆であることを自覚し始めて、宗教とか道徳とか法律とか、または赤い主義とか青い主義とかいうご丁寧なものを作って、お互いに無茶をよしましょう、変な真似をやめましょう、をやっている。だから我が輩もその小さな模型を作って、僭越ながら太陽氏になり変わって、無薬の解放治療を試みている。人類全部が気違いという観察点に立脚した本当の科学的な精神病の研究治療を試みているのだ。何？その解放治療場にはどんな種類の精神病患者を収容するのか？それはまだわからないよ。いずれ我が輩の学説、新しい精神科学の学理実験材料として差し支えない患者を選び出して収容する予定にはなっているんだがね。その学説はどんな学説？我が輩が唱え出した精神科学の内容かね。それはとても大変な質問だ。なかなか一朝一夕に説明しきれるわけのものじゃないよ。しかし、要するに今日までの精神病の研究法を根本からひっくり返した生き方だということは断言しておいてもいいね。まず人間の脳髄の作用から研究し直して、脳髄はものを考えるところという従来の迷信的な学説をどん底から訂正する。それから、その新しい脳髄の作用に反映していく精神の遺伝作用を明らかにする。
そこで出来上がった精神解剖学、精神生理学、精神病理学から観察診断した最もわかりやすい、最も興味深い精神病患者の標本ばかりを集めて、我が輩独特の精神的な暗示と刺激を応用した治療法を試みてみたいと思っているんだがね。どんな標本が集まるか、どんな騒動が始まるか、我が輩自身にも予断できないんだよ。ただし、念のためにお断りしておくが、その実験をやっている我が輩ばかりが精神に異常のない太平無事のデクノボーだと誤信されては迷惑だよ。あの太陽が一旦ギラギラと光り出して、地獄と名付くる精神病者の一大解放治療場の全面を炙り回し始めたら、なかなかやめない。いい加減なところで醤油でもつけたら、と思っても、そんな余裕なんか持たないらしく、どこまでもどこまでも、ピカピカじりじりと炙り回し続けている。それと同様に、一度強靭の研究を始めた我が輩は、それ以外のことが考えられなくなった。往来で小便をし始めたのと同様に、殿様がお通りになろうが、巡査がお見えになろうが、お手打ちも罰金も覚悟の前で、根の切れるまでシャーシャーやり続けている。だから、地上の他の狂人は治るとも、我が輩の精神異常だけは永遠に全開しないだろうと思う。これだけは確かに保証できる。うんぬん。絶対探偵小説。脳髄はものを考えるところにあらず。正木博士の学位論文内容。一記者。何？我が輩の学位論文脳髄論の内容がなぜ学会に発表されないかって？バカにするな。物議を起こすのを怖がって発表を差し控えるような我が輩じゃないよ。実はちょっと書き添えたいことがあるから手元に引き取っているまでのことさ。その内容を話せっていうのか？そりゃ話せないことはないさ。しかし話したらすぐに新聞に書くだろう。実はこの前に我が輩が話した地球表面上は強靭の一大解放治療場うんぬんの記事を君の新聞に書かれたんで少々弱らされたよ。自家広告の宣伝記事だというのでだいぶ方々でやかましかったらしいんだ。なーに、我が輩は平気さ。なんと言われたってびくともするんじゃないが、我が輩が少し大きなことを言うと、事なかれ主義の総長や臆病者の学部長が青くなって心配するのが気の毒でね。鶴川君の万有監禁の研究や赤井君の若返り手術以来、旧大には山師ばかりいるように誤解されているからね。まして言わんや今度の脳髄論の内容ときたら、前の解放治療の話に何層倍輪をかけた物騒なテーマを吹き立てているんだから。書かないから話せというのか？新聞記者の書かない工場も久しいもんだが、大丈夫かい？そんなら話そう。ところでどうだい？葉巻を一本。上等の葉花だ。我が輩の起源の利き賃、兼新聞記事の差し止め料だ。ちっと安いかね？今日は我が輩暇だからね。少々メートルを上げるかもしれないよ。時に君は探偵小説を読むかい？何？読まない？読まなくちゃいかんね。近代文学の神経中枢とも見るべき探偵小説を読まない奴はモダンた言えないぜ。何？読み飽きたんだ？こいつは失敬失敬。さもなくとも君の商売は新聞記者だったっけね。いや、失敬失敬。それじゃあ、ここに我が輩が秘蔵している、最も斬新奇抜な探偵事実談があるが、一つ拝聴してみないか？実はどっかの科学雑誌でも投稿してやろうかと思って、伏案していたものなんだが、小手調べに君の批評を聞いてみてもいい。筋の複雑、微妙さと、
解決の痛快皮肉さは、おそらく前代未聞だろうと思うがね。無論他に類例があったら、二度とお目にかからないという、すこぶる非常的プレミアム付きの。なーに、ごまかすんじゃないよ。今言う我が輩の脳髄論と大関係があるんだ。探偵小説というものは、要するに脳髄のスポーツだからね。犯人の脳髄と探偵の脳髄とが、秘術を尽くして鬼ごっこやいたちごっこをやる。その間に生まれるいろいろな錯覚や幻覚、盗作観念の魅力でもって、読者の頭を引っ張っていくのが探偵小説の信条じゃないか。ね、そうだろ？ところがだ。我が輩の探偵小説というのは、そんなありふれた種類の筋書きとは断然段違いの代物なんだ。すなわち、脳髄そのものが、脳髄そのものを追っかけ回すという、宇宙間最高の絶対的科学探偵小説なんだ。しかもその絶対的科学探偵小説のどんどんのどんがらがんの種明かしをして、人類20億の脳髄をあっと言わせるトリックそのものが、そっくりそのまま我が輩の脳髄論のテーマになっているんだからすごいだろう。何？わからない？はっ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 は。わからないはずだ。まだ何も話していないんだからね。はっはっ。ああ、いいともいいとも。そっけに取ったって構わないよ。我が輩が脳髄論を学位論文として正式に発表するときまで、新聞に掲載するのを待っていてくれさえすればいいのだ。なんなら、後で我が輩が筆を入れてやってもいい。談話として発表するよりも、我が輩の創作として発表する方が都合がよくはないか。もっとも、前もって断っておくが、この探偵事実談を聞いても、わかるかわからないかは保証の限りではないよ。何しろ脳髄が脳髄を追っかけ回すという絶対最高度の探偵小説なんだからね。解決が最初から立派についていながら読者には絶対にわからない。ただむやみやたらに奇抜突飛な幻覚、錯覚、盗作観念の渦巻きのごちゃごちゃだけしか感じられないかもしれないというのがトップのトップを切った脳髄小説の味噌なんだからね。ところでだ。まず壁頭第一に一つの難解を極めた謎々を叩きつけて、読者の頭をガーンと一つ面食らしてしまうのが探偵小説の紋切り型だろう。しかもその人間の脳髄を極度に面食らわせ得る謎というのは、取りも直さず、脳髄そのものに関するそれでなくてはならぬことが、必然的に考えられてくるだろう。唖然と、一つ脅かしておくかね。はっはっはっは。何を隠そう。その脳髄こそは、現代の科学界における最大、最高の残虐、王道を極めた謎のご本尊なんだ。人体の各器官の中でも、たった一つ正体のわからない、巨大なタンパク質性のスフィンクスなんだ。地上20億の頭蓋骨を朝から晩までガンガン言わせ続けている怪物そのものに他ならないのだ。人間の脳髄と称する怪物は体の中でも一番高いところに鎮座して人間全身の各器官をぬぼくのごとく追い使いつつ最上等の血液と最高等の栄養分をふんだんに搾取している。脳髄の命ずるところ行われざるなく、脳髄の欲するところ、求められざるなし。何のことはない。脳髄のために人間が存在しているのか、人間のために脳髄が設けられているのか、いくら考えても見当がつかないという、それほどさように徹底した先生ぶりを発揮している人体各器官のご本尊、人類文化の独裁君主が、この脳髄様々に他ならないのだ。ところが、それはそれとして、ここに一つ不思議なことがあるのだ。それは他でもない。その脳髄と自称するタンパク質の塊自身が、こう本来、人体の中でどんな役割を務めているのか、何の役に立っているものか、という事実を、厳正なる科学的の研究にかけて調べてみると、
とどのつまり、わからない、という一点に帰着することだ。逆に言うと、この脳髄と名付くる怪物は、古今東西の学者たちの脳髄自身に、脳髄それ自身の本当の機能を微塵も感づかせていないことだ。のみならず、その脳髄自身は、それ自身がとても1キロや2キロの物質の一回とは思えないほどの超科学的な解能力、神秘力、魔力を上下八方に放射して、そうした科学者たちの脳髄そのものに対する科学的の推理研究を片っ端からめちゃくちゃに引っかき回している。もっと手短に言うと、脳髄が、脳髄それ自身の機能を、脳髄それ自身に分からせないように努力している。とでも形容しようか。したがってその脳髄は、脳髄それ自身によって作り出された現代の人類文化の中心を、次第にノンセンス化させ、各方面にわたって抹消神経化させ、大敗させ、堕落させ、糜爛化させ、悶絶化させつつ、何食わぬ顔をして、頭蓋骨の空洞の中にとぐろを巻いているという悪魔中の悪魔、それ自身が脳髄それ自身になってくるという一言だ。無論これは我が輩一流のホラやヨタじゃない。我が輩の専門の名誉にかけて断言するのだから。脳髄はものを考えるところだ。というのかい？そうだよ。みんなそう思っているんだよ。現代一流の科学者はもちろんのこと、全世界のありとあらゆる種類、階級の人々は、プロとブルトをおしなべて皆、脳髄でものを考えているつもりで生きているんだ。ラジオも、飛行機も、相対性原理も、ジャズも、安全カミソリも、赤い理論も、毒ガスも何もかも、この 1200g 以上、1900g 以下のタンパク質の塊から生み出されたものと確信しきっているのだ。なるほど。人間の死体を解剖して脳髄なるものを覗いてみると、そうした考え方は間違いないように見える。大脳、小脳、延髄、消化腺難度と無量無辺に重なり合っている奇妙奇て烈な格好をした細胞が、やはり奇想天外式に変形した神経細胞の突起によって、全身30兆の細胞の隅から隅までつながり合っている。その連絡系統を研究していくと、結局人体各部を統合する細胞の全体が脳髄を中心にして周到、緻密、かつ整然たる糸を引き合った形になっているのだ。だから人間一切の行動を支配する精神、もしくは生命意識なるものは脳髄の中に立てこもっているのじゃないかしらんと考えられる。少なくとも脳髄はものを考えるところと考えて差し支えないように考えられるのだ。こうした考え方は現在ではもう人類全般の動かすべからざる信念、もしくは常識となってしまっているのだ。この脳髄がものを考えるところという事実について、今更めかしく疑いを起こす者は、どこを探しても一人もいないことになっているのだ。現代の三千たる文化文物は、針一本、紙一枚に至るまでも、一つ残らず、こうしたものを考える脳髄によって考え出されたものである、と演説しても、ノーノー、を叫ぶ者は、一人もいないくらいに、頭万能主義の世の中になってしまっているのだ。しかるにだ。ここで我が輩の脳髄探偵小説は、こうした世界的の体制を横目に睨んだ一人の青年名探偵、兼古今未曾有式超特急の脳髄学大博士を飛び出させているのだ。脳髄に関する従来の反世界的迷信を一挙に根底から覆滅させて、この大悪魔、脳髄の怪作用、ノンセンスの行き止まり、アンポンタンの腰抜けとも形容すべき簡単明瞭な錯覚作用の真相を、高々たる科学の巧妙化にさらけ出し、読者の頭をぐわーんと一撃、ホームランにまでかっ飛ばさせている。という筋書きなんだが、どうだい？読者に受けるか受けないか。何？まだわからない？
もう少し聞いてみなければ。なんだって、空想小説じゃないかって、けしからん。だから一番最初に科学探偵事実小説と断っているじゃないか。空想なんてものをこれんばかりでも取り入れたら、前編の興味がゼロになってしまうじゃないか。無論そうだと思う。初めから一部一輪、ノンセンスものじゃないんだから安心して聞きたまえ。そんな甘物じゃないことがそのうちに分かってくるんだよ。いいかい？ところでその青年名探偵、兼脳髄学の大博士は、我が輩が仮にアンポンタンポカン君と名付けている20歳ばかりの美青年なんだ。いいかい？無論実在の人物なんだよ。しかもその美青年は、古今無双のいい頭を持っているにもかかわらず、非常に危険な遺伝的精神病の発作にかかったので、この大学に入学すると間もなく、この教室の付属病院に収容することになった。なーに、ヨタじゃないったら。恐ろしく疑い深い読者だね、君は。嘘だと思うなら、いつ何時でも本人に紹介してやるよ。すぐこの向こうの7号室にいるのだから、わけはない。おい、ポカン君と呼ぶと、びっくりしたように振り返る横顔がたまらなく可愛いよ。ところでこの飼育ボーイ、アンポンタンポカン君は、その遺伝発作を起こして人事不詳に陥った後で、やっと正気を取り返すと間もなく、自分の生まれ故郷や両親の名前はもちろんのこと、自分自身の名前までもきれいに忘れてしまっていることを自分自身に気がついた。そこでとりあえず、我が輩からアンポンタンポカン博士の名誉ある称号を頂戴しているわけだが、ポカン博士自身も元来の頭がいいだけに、このことが非常に気になるらしく、毎日毎日、夜も昼もぶっ通しに、病室の中の腎臓石の床を歩き回って、自分の脳髄のことばかり考えているらしいのだ。わからないわからない。一体僕の脳髄は今まで何をしていたのだろう。何を考えていたのだろう。とか、または、僕の脳髄が僕の全身を支配しているのか。それとも僕の全身が僕の脳髄を支配しているのか。わからない、わからない。といったようなことを口走っては、ぼうぼうと伸びた自分の頭の毛をかき回したり、原稿でコツンコツンと後頭部を殴りつけたりし、1分間も休まずに部屋の中をぐるぐると歩き回っているのだ。ところがそのうちに、そんな発作がだんだんと好調してくると、ポカン博士は、やがて部屋の真ん中の腎臓石の床の上に立ち止まって、不思議そうにキョロキョロとそこいらを見回し始める。そうして自分のぼうぼうたる頭の毛の中から何かしら目に見えないものをつかみ出して、床の上に力いっぱい叩きつける真似をする。それからその床の上に叩きつけたものを指して、脳髄に関する演説をとうとうとジェスチャー混じりに始めるのであるが、そのうちに自分の演説に感激して、興奮のクライマックスに達してくると、つい今しがた自分の頭の中から掴み出して床の上に叩きつけた目に見えないあるものを片足を上げて一気に踏みつぶす真似をすると同時にと目を回して床の上にひっくり返ってしまう。そうして約3、40時間も前後不覚の状態に陥ってこんこんと眠り続けると、またもやアンポンタンポカン然として目玉をこすりこすり起き上がるのだ。そうして前の通りに、わからない、わからない、を繰り返しながら、部屋の中をぐるぐると歩き回る。そのうちにまたも、頭の中から目に見えないものを取り出して、足元の床の上に叩きつける。前後左右を見回して、肩甲を振り上げながら、脳髄の演説を開始する。そうしてなんだかわからないものを床の上で踏みつぶしては、と言ってひっくり返る。というのが、この青年名探偵アンポンタン氏の日課になっているんだ。ところで、面白いのはこのポカン博士の演説なんだ。ポカン博士が演説をするときは、何でもどっかの往来の激しい電車の交差点か何かで、豪華な人混みの中に立ち止まっているつもりらしい。
交通巡査みたいに大手を広げて、前後左右の群衆を睨み回す格好をすると、いきなり剣口を空中に回しながら、金切り声を振り絞り始めるんだ。止まれ止まれ。電車も自動車も自転車もオートバイもバスもトラックも人力車もみんな止まれ。紳士も淑女もモガもモボもサラリーマンも職業婦人もブルもプロもスリも巡査も動いてはいけない。諸君はたった今、非常な危険と直面しているんだ。諸君は現在たった今、脳髄で物を考えつつ歩いているだろう。その脳髄の判断力でもって、交通巡査のゴーストップを聞き分け、旗振りの青と赤を見分け、ショーウィンドウの最新流行を批判し、ポスターに新人の出現を知り、夕刊記事の張り出しにトピックを発見し、スリを警戒し、債権者を避け、一途の方がを追跡しつつ、いやが上にもその脳髄の感触を好調させつつ、文化人のプライドをステップしているつもりでいるだろう。それが危険だというのだ。それが非常だと警告するのだ。脳髄の非常時。見よ、聞け、驚け、呆れよ。現代20億の人類はことごとく、諸君と同様のアホである。郵便局に自分の引っ越し先を訪ねに行くトンマである。電話口でこちらの番号を怒鳴る慌て者である。脳髄を物を考えるところと錯覚している低脳児である。そうして、そんなトンチンカンな幻覚錯覚を得意然と肩の上に乗っけて、その錯覚のたった一つを唯一無常の頼りにしつつ、頭は最上の最後の資本、現代は頭のスピード時代、という盗作観念の競争条理に、核もおびただしい電車、自動車、オートバイを飛ばして、世を火に継いで人類文化をごちゃごちゃの悶絶界に追い込みつつある諸君自身の脳髄である。とても健能で見ていられないではないか。見よ、聞け、驚け、呆れよ。アンポンタンポカンのスローガンだ。人類文化の罵倒だ。脳髄文明の覆滅だ。唯物的科学思想の立て替え、立て直しだ。ポカンは宣言する。物を考える脳髄は人間の最大の敵である。宇宙間最大最高級の悪魔中の悪魔である。天地開闢の始め、イブに知恵の好みを食わせたサタンの蛇が、さらにそのアダム・イブの子孫を呪うべく、人類の頭蓋骨の空洞に忍び込んで、とぐろを巻いて潜み隠れた。それが物を考える脳髄の前身である、と。目を開け。この戦慄すべき脳髄の悪魔ぶりを静止せよ。そして、脳髄に関する一切の迷信、盲信を清算せよ。人間の脳髄は自ら故障している。脳髄は物を考えるところである。脳髄は科学文明の造物種である。脳髄は現実世界における全知全能の神である。と。脳髄はこうして宇宙間最大最高級の権威を宣称しつつ、人体の最高所に鎮座して、全身の各器官をぬぼくのごとく駆使している。最上級の血液と最高等の栄養物を全身から搾取しつつ、王者のおごりを極めている。そうして脳髄自身の権威をどこまでもどこまでも高めていく一方に、その脳髄の権威を迷信している人類を日に日に一歩一歩と堕落の淵に沈臨させている。その脳髄の罪悪視のものすごさを見よ。我が輩、アンポンタンポカンは、あらゆる方向から世界歴史を研究した結果、左のごとき断定を下すことを得た。曰く、脳髄の罪悪視は左の五項に尽きている、と。人間を神様以上のものとうぬぼれさせた。これが脳髄の罪悪視の第1ページであった。
人間を大自然界に反抗させた。これがその第2ページであった。人類を近獣の世界に追い返した。というのがその第3ページであった。人類を物質と本能ばかりの虚無世界に狂い回らせた。というのがその第4ページであった。人類を自滅のスロープへ追い落とした。それでおしまいであった。事実は何よりも雄弁である。医学の歴史を紐解けばわかる。人間の脳髄というものを初めて人間の死体の中に発見したのは西洋医学中高の祖と呼ばれている大科学者ヘポメニアス氏であった。ところがその近代科学の大都ヘポメニアス氏の偉大なる脳髄はすこぶる大胆巧妙を極めたトリックを使って自分が発見した死人の脳髄の機能を絶対の秘密裏に封じてしまったものである。すなわち、ヘポメニアス氏の脳髄は、俺の正体がわかるものか、と言わんばかりに、灰色の渦巻きをぬたくらさせている死人の脳髄と、ヘポメニアス氏自身の毛髪ぼうぼうたる頭蓋骨の中の生きた脳髄とを睨み合わして、あらゆる推理の真剣勝負を開始させたのだ。はて、これは一体何の役に立つものであろう。造化の神は何のために、こんな灰白色の蛇のとぐろ巻きみたようなものを頭蓋骨の屋根裏に収めてござるのだろう。という難問に引っ掛けて、ヘポメニアス氏の頭を幾日幾夜となく悩まし苦しめたのだ。はて、このタンパク質の塊は涙と鼻汁の製造場のようにも見えるし、いわゆるタコのクソに類似したもののようにも思える。人間と名付くる建物の屋根裏にあるところを見ると、貴重な滋養分の貯蔵タンクではないかとも思えるし、小腸と同じような曲線でぬたくっているところから想像すると、何かの消化器官のようにも考えられる。はて、なんだろう。わからない。わからない。といった風に散々に首をひねらせ、苦心惨憺させ、混迷疲労させた。そうしてとうとう何が何だかわからなくしてしまった挙句、ヘポメニアス氏の頭蓋骨の内側を心身と痛み出さしたのであった。偉大なる天才科学者ヘポメニアス氏は、ここにおいて、とうとうものの見事に自分の脳髄のトリックに引っかかってしまったのであった。そうして机を叩いて踊り上がったのであった。わかった。脳髄はものを考えるところだ。その脳髄を使いすぎたために、こんなに頭が痛み出してきたんだ。と。そこでその科学者は直ちにメスを取って、その脳髄を取り出した死体の全部を10万分の1ミリメートルの薄さに切り刻んだ。そうして人体の各器官を形成する30兆の細胞群が、隅から隅まで一粒残らず、脳髄を中心とした神経細胞の糸を引き合っている事実を確かめるや否や、死人の脳髄を両手に捧げて、一気に往来へ飛び出した。わかったぞ、わかったぞ。何もかもわかったぞ。生命の本源を神様の摂理だなぞというのは嘘だ。神様は人間の脳髄が考え出したものに過ぎないのだ。この脳髄を見よ。生命の本源は、この1200グラム、ないし1900グラムのタンパク質の塊の中に宿っているのだ。我々の精神意識というものは、このタンパク質の分解作用によって生み出された一種の科学的エネルギーの弛緩に他ならないのだ。すべては脳髄のおぼし飯なのだ。科学の発見した脳髄こそ、現実世界における全知全能の神様なのだ。と、当時のキリスト教の迷信と、僧侶の堕落腐敗に飽き果てていた先端人種は、これを聞くや否や大喝采裏に共鳴した。
我も我もとヘポメニアス氏の名説を丸飲みにした。脳髄はものを考えるところという錯覚をプレミアム付きで迷信してしまった。そうだそうだ。この世界には神様なんか存在しないんだ。すべては物質の作用に他ならないんだ。我々は我々の頭蓋骨の中にあるタンパク質の化学作用でもって新しい唯物文化を創造してゆくんだぞ。と。かくしてものの見事に人間世界から神様をノックアウトしたものを考える脳髄は、引き続いて人間を大自然界に反逆させた。そうして人間のための唯物文化を創造し始めた。脳髄はまず人間のためにあらゆる武器を考え出して殺し合いを容易にしてやった。あらゆる医術を開拓して自然の健康法に反逆させ、病人を増やし、産児制限を自由自在にしてやった。あらゆる機械を走らせて、世界を狭くしてやった。あらゆる光を工夫しだして、太陽と月と星を駆逐してやった。そうして、自然の子である人間を片っ端から鉄と石のリズメの家に潜り込ませた。ガスと電気の中に呼吸させて、動脈を硬化させた。鉛と土で化粧させて、ロボットと遊戯させた。そうして、アルコールと、ニコチンと、アヘンと、消化剤と、強心剤と、催眠薬と、美薬と、低層消毒剤と、毒薬の使い方を教えて、そんなもののごちゃごちゃが生み出す不自然の盗作美を、本当の人類文化と思い込ました。不自然なしには一日も生存できないように人類を習慣づけてしまった。そればかりではない。人間世界から神様を叩き出し、ついで自然を駆逐し去ったものを考える脳髄は、同時に人類の増殖と進化向上と慰安幸福とを約束する一切の自然な真理の現れを人間世界から奪い去った。すなわち父母の愛、同胞の愛、恋愛、貞操、真偽、周知、義理、人情、誠意、良心などの一切合切を唯物科学的に見て不合理である。だから不自然である。という錯覚のもとに否定させて、物質と野獣的本能ばかりの個人主義の世界を現出させた。そして人類文化を日に日に無中心化させ、自徳化させ、神経衰弱化させ、精神異常化させて、ついに全人類を精神的に自滅、自殺化させた虚無世界の十字街頭に赤い日、青い日を慕うノンセンスの幽霊ばかりをさまよわせるようになってしまった。ものを考える脳髄は、隠して知らず知らずのうちに、人類を滅亡させようとしているのだ。その脳髄文化の冷血、残酷さを見よ。これが放任しておかれようか。そればかりじゃない。ものを考える脳髄は、隠して人間の一人一人を錯覚の虚無世界に葬り去るべく、害悪をたくましくする一方に、人類全体の頭を特別念入りの手品にかけて、木っ端みじんに翻弄し尽くしているのだ。そうして同時に我が輩、アンポンタンポカンの探偵眼を徹底的にくらますべく試みているのだ。見よ。脳髄のトリックに翻弄されつつある脳髄の奇悲劇が、いかにおびただしく諸君の鼻の先に転がり回っているかを見よ。脳髄のノンセンス劇が、いかに真剣に全世界を舞台として展開されつつあるかを監視せよ。見よ。ものを考える脳髄は、この通り人類世界の文化に君臨している。宇宙万有の費用に至るまで考え得ざるものなしと呼称しつつ、科学文化のどん底までも支配し指導しつつある。ところがどうだ。そのあらゆるものを考え得る脳髄が、
自分自身に考え出した学理学説と、その学理学説によって生み出した唯物文化の産物を、地球表面上、最もはるかに、気も遠くなるほどギラギラピカピカと積み上げ、並べ立てているその真っただ中に、たった一つ、肝心要の脳髄自身に関する科学的の研究ばっかりを疑問の真っ暗がりの中にほったらかしているのはどうしたことか。宇宙万有の神秘をどん底までも考え尽くしてきている脳髄が、脳髄自身のことだけをたった一つ考え残しているのはどうしたわけか。今日までの科学者の学説、論文の中に、脳髄の作用を的確に説明し得た文献が、ただの一片もないのは何という不思議な現象であろう。のみならず諸君、もしくは諸君の脳髄の代表者たる全世界の科学者たちの脳髄が、今日が今日までこの矛盾、不思議に気づかないでいたのは、何という迂闊さであろう。見よ、人間の脳髄は、人間の肉体に関する研究をどこどこまでも行き届かせている。解剖、生理、病理、遺伝と、あらゆる方面に手を分けて、美に入り、才に渡らせているではないか。病気の治療も同様に、内科、外科、耳鼻科、皮膚科、眼科、歯科、と数を尽くして研究を競わせているではないか。しかもその真っ只中に、そんな研究を編み出した脳髄と、その脳髄に関する病気の研究ばかりを、大昔のまんまのめくら探りの状態に放置しているのは、なんという間の抜けた片手落ちか。精神病の研究のために、ぜひとも必要な精神解剖学、精神生理学、精神病理学、精神遺伝学、などいう研究科目を、世界中のどこの大学にも分化させないで、いわゆる脳病とか精神病とかの治療に、あらゆる医者のさじを投げさせてしまっているのは、なんという脳髄の不行き届きであろう。人間の生命、もしくは生命意識はどこにどうして宿っているのか、幻覚はどうして見えるのか、創発性地方とはどこがどうなったことを言うのか、といったような、誰でも不思議がある脳髄関係の重要問題を、これほどに賢明な人間の脳髄が、片っ端から太く容量の大あくびの中に葬り去っているのは、そもそも何という大きな不調法であろう。占い師が自分の運命を占い得ないのと同様に、脳髄が脳髄のことを考え得ないのは、当たり前のこととして誰も怪しまなくなってしまっている。これが脳髄の悲劇でなくて何であろう。脳髄に翻弄されつつある脳髄たちの大ノンセンス劇でなくて何であろう。もっと手近い、痛切なところでは、俗にいわゆる泣き中期とか笑い中期とかいうのがある。これは腹が立とうがびっくりしようが、何でもかんでも感情が動きさえすれば同じこと。泣くか笑うかの一本槍で、他の感情の一切を外へ表し得ない病気であるが、この病気の説明を脳髄はやはり脳髄がものを考える式で押し通していくべく、全世界の科学者に言明している。だからこの言明を包帯した世界中の科学者たちは、こうした中部の症状を、これは脳髄の全体が出血のために痺れてしまっているのだ。そうしてその中で、泣くとか笑うとかいうたった一つの感情を動かす部分だけが生き残って活動しているのだ。だからその人間に起こるすべての感情は、その泣くか笑うかの一箇所の神経細胞の活動によって表現されるより他に行き道がなくなっているのだ。脳髄はものを考えるところ、という前提を前提とする以上、どうしてもそれ以外に説明のしようがないのだ。としか説明ができなくなっているではないか。ところがあいにくなことに、そうした中部患者の脳髄を病理解剖に付した結果を見ると、いつもに計らんや、の正反対になっている。脳出血でやられているのは脳髄の全体ではない。
わずかに脳髄の中のある小さな狭い一箇所だけに限られている場合が極めて多いのだから皮肉ではないか。泣きも笑いもできない脳髄のいたずら劇にしかなり得ないから悲惨ではないか。もっと皮肉で奇抜な例には夢中友好というのがある。この病気は無論頭万能臭の科学者たちにはよってもつけない不可解病として諦められ敬遠されているのであるが、しかもその上にそのフラフラの夢中友好患者はそんな科学者たちの頭をいよいよ馬鹿にすべくいろいろな奇跡を演出することがあるのだ。例えばこの種の患者はその夢中友好の発作にかかっている最中に限ってとてもその人間の頭とは思えない素晴らしい知恵や技巧を表して人間技ではできそうにないすごい仕事をやってのけたりする。のみならずその人間があくる朝目を覚ますと、いつの間にやら元の木阿弥のケロリン館に立ち返って、そんな素敵な記憶の数々を微塵も脳髄に残していないというような摩訶不思議を表す。そして脳髄はものを考えるところとか感ずるところとか記憶するところとかいう迷信を迷信しているその方面の専門家連中の脳髄の判断力を一つ残さず絶対永久のふん詰まり状態にふん詰まらせている。とても人間の脳髄では考えられない謎と悲鳴を上げさせているからものすごいではないか。やりきれない脳髄の恐怖劇ではないか。しかも唯物宗の牧師、科学万能教の宣教師をもって自ら任じている科学者のすべては、それでもまだ懲りないで、脳髄の絶対来産を交渉している。脳髄の大きさは、その持ち主の進化程度を表し、その家紋の高は、その文化程度を示している。すなわち人類は、その大きな発達した脳髄のために存在しているので、その脳髄はまた、ものを考えるために存在しているのだ。だから脳髄は文化の神、科学世界の造物主、唯物宗の守り本尊である。とかなんとかいう名説を聖書以上に尊重して、一生懸命に自己の脳髄の権威を擁護しているが、しかもそんな科学者たちの顕微鏡の下で、脳髄どころか頭も尻もない下等動物の連中が、暑い寒いを正確に判断したり、食い物の襟好みをするのはまだしも、人間の脳髄なんぞがよってもつけない鋭敏な天気予報までも、はっきりと表してみせるから痛快ではないか。おまけにそんな下等動物は、口にこそ言わぬ、めいめいに身振りそぶりで。脳髄がなくともものは考えられますよ。私たちは全身が脳髄なのですよ。私たちは脳髄の全体をそっくりそのまま変形して、手足にしたり、胴体にしたり、または耳、目、口、鼻、消化排泄、生殖器官などのいろいろに使い分けているのですよ。あなた方はそんな作用を分業にして、別々の器官に受け持たせておられるだけのことですよ。あなた方の手足だってちゃんとものを考えているのですよ。お尻でも見たり聞いたりしているのですよ。またをつねればまただけが痛いのですよ。のみが食えばそこだけがかゆいのですよ。脳髄は痛くもかゆくもなんともないのですよ。まだお分かりになりませんか？はっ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 は。ほっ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 ほ。へっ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 へ。と笑い転げているからべらぼうではないか。これが脳髄の風刺劇でなくてなんでやろう。これが脳髄のトリック芝居でなくてなんでやろう。それかあらぬか一方には、この唯物文化の真っ只中に、精神や霊魂関係の怪奇劇や神秘劇が大昔のまんまに現れてくる。しかももうたくさんというくらいに、後から現れてきて、いちいち人間の頭を冷笑していくから愉快ではないか。唯物資本主義の黄金時代、科学文化で打ち固めた大都会の真っ只中で、死んだ人間が電話をかけたり、
知らない人間が一緒に写真に写ったりする。または宝石が美人の寿命を吸い減らしたり、魔の踏切が汽車を脅かしたりするはまだしも、ダイナ王の幽霊がアメロン現状の壁を撫でて、ローカイゼルに探索して聞かせたり、ツタンカーメン王のミイラがエジプト探検家にたたったりする。現に科学的推理の天才的巨人、指紋、足跡、タバコの廃式、唯物的探偵法の創始者、シャーロック・ホームズさえも、晩年に至っては、とうとうこの種の怪現象に引きずり込まれて、心霊学の研究に夢中になったまま息を引き取った。のみならず、あの世からイーサーの波動を用いない音波を持って、生き残った祭司に話しかけた、というくらいである。みんな不思議だと言うが、そんな事実があり得るとか、あり得ないとか断言し得る者は一人もいない。あってもしまいには水かけ論になってしまうので、結局、お互いの脳髄を怪しみ合いつつ、物分かりになることが最初から分かりきっている。そうして、ああでもない、こうでもダメだと、あらゆる推理や想像をこねくり回した挙句、とうとう悲鳴を上げ始めて、脳髄が脳髄のことを考えるとは、これいかに、謎と、バスへの寄せ見たようなこんにゃく問答の鉢合わせを繰り返している現状ではないか。どうだ諸君。ざっとしたところがこんな調子である。人間の脳髄が何よりも先に研究を遂げておかねばならぬ人間の脳髄の病理、精神病学の基礎、中心となるべき重要な諸問題はご覧の通り、ものを考える脳髄のために片っ端からふん詰まりの状態を現出させられているではないか。地上一切の精神病学者と一切の精神病院の診断、治療を無能無意義の嘲笑の中に立ち往生させているではないか。そうして地上無数の精神病者を永久絶対に救われ得ない侮蔑、虐待の世界に放置させているではないか。この世からなる気違い地獄を全地球表面上に現出させているではないか。これが偉大なる脳髄のいたずら劇でなくて何であろう。ものを考える脳髄が、ものを考える脳髄に自作自演さした一大恐怖ノンセンス劇のどん詰めでなくて何であろう。拍手する者は拍手せよ。喝采する者は喝采せよ。泣く者は泣け。笑う者は笑え。我が輩、アンポンタンポカンは、この脳髄文化の現状に気がつくと同時に、歯の根が合わなくなったのだ。この恐怖戦慄に値する脳髄社会の光景を、人知れず嘲笑しているポカン自身の脳髄の冷たさを自覚すると同時に、左右の膝頭の骨がガタガタと外れそうになったのだ。この脳髄のトリックを叩き破って、脳髄に対する反世界的の唯物科学的迷信をどん底からひっくり返して、かくも残忍、清掃を極めた大恐怖ノンセンス劇の興行を停止させずにはおられなくなったのだ。我が輩、アンポンタンポカンは、ここにおいて立ち上がった。奮然として腕によりをかけた。猛然、必勝の心血を傾注した最高等の探偵術を応用しつつ、無限の時空にわたって創作の方を進めた結果、ついにこの脳髄と称する大悪魔の正体、呪われたる唯物文化の偶像の正体を徹底的に看破することができたのだ。全人類界の大悪夢、ものを考える脳髄に関する迷信、妄執を呼び覚ますべく、絶対無常の大真理に放着することができたのだ。しかもその大真理なるものは、それがあまりに簡単で平凡でありすぎるために、かえって誰にも気づかれなかったほどの驚異的な大真理であった。初めて脳髄が発見されて以来、ベーコン、ロック、ダーウィン、スペンサー、ベルグソンなんぞに至るまでのあらゆる非凡な脳髄たちが、彼ら自身に認識し得なかったところの脳髄の新活躍そのものでなければならなかった。
地上20億の生き量を漏殺しつつある脳髄の大悪呪文を焼き捨てる一本のマッチ棒に他ならなかったのだ。諸君よ、近畿弱薬せよ。勇敢に飛び上がり、逆立ち、宙返りせよ。フォックストロット、示談だ、ステップせよ。交通巡査も安全地帯も蹴飛ばしてしまえ。古今、今にわたる脳髄の先生、横暴、人類最後の迷信から解放された外歌を歌え。我が輩、アンポンタンポカンはついに核のごとくにして、地上の大悪魔を諸君の眼前にまで追求してきたのだ。神出鬼没、変幻自在の怪犯人、残忍非道のいたずら者のトリックの真相をどん底まで突き止めてきたのだ。そうしてたった今、その大悪魔の正体、ポカン自身の脳髄を諸君の目の前に叩きつけて絶叫する光栄を有するのだ。曰く、脳髄は物を考えるところにあらず、と